動してきたけど、はい、おーい子供たち、おもちゃ買ってよかったよ、あそこでゆっくり遊んどいてもらおう、やっはいいよいいよ、夢中になってるから、怒っとる怒っとる、よしじゃあおべべ脱ぎましょう、はい、体重楽しみだね、ほら見てだいぶほっぺが出てきてるから、大きくなったね、ゆみちゃん、チェックチェック、ちゃんとチェック、2人でするのでいいかな、すごいね、ワチャだね、スタイだな、え完全にスタイだな、なんかね、昨日ぐらいからなんかスタイルが長くなってるけど、アパパいくよ、せーの、よいしょ、パン、どうかな、おお、5810g でした、おすごい大きくなってる、すごいね、生まれた時はちっちゃかったのに、すごいじゃん、よう飲んじゃうね、どうも、どうもよう飲んじゃう、あ、おむつあるよ、買えるの、パパさんがさ、この3ヶ月ぐらいの時ってどうだったんですか、サイズは、さすがに分からんわな、ご自身のは分からんでしょ、ちょっとまた聞いてみよう、母子手帳、バーバーに聞いてみよう、なんか大きそう、どうなんだろうね、よく、いや、まだこの頃はミルクだけだから、ミルクおっぱいだけだから、さすがにあの3ヶ月の頃のゆうび先生穏やかだったかな、穏やかだったと思う、今も穏やかだ、パパ見て、パパが大きく変えてスタンプここに書いた、で、あとはこの、ね、大専門がどうかとか小専門がどうかとかですけど、まあいいじゃないですか、パパ空いてるでしょ、結構空いてる、広めだね、まだ大きくなる、パパが腫れてないかなとか、股関節は硬くないかな、練習これ、ね、あとかあとしっかりしてるでしょ、いいね、自分で自分でね、はい、おお上げてる上げてる、はい、座りました、いいじゃない、はい、ということで、あと身長とか、身長とかもこのまま測っちゃう、うん、赤ん坊で、うん、あとおっぱいと頭のサイズと、はい、そこはもうヒカルさんがプロですから、よっしゃ、見て、まずはじゃあ身長測ります、ごめんね、マッシュグマ行って、あ、これこっちのと同じ、うん、頑張って、ここかな、はい、ここだね、ここかかとが、かかと、うん、やっぱ60センチなんですよ、ちょうど、おー、いいとこだね、60センチメートルです、いいとこ、はい、頭、あとでちょっと成長曲、これのと同じ、ほんと、はい、なんかムラがってきましたね、うん、カフちゃんたちも測ってあげようか、うん、確かに、やだ、41センチ、41センチ、あとおっぱい、うん、お腹は、お腹たちちゃん測ってみる、お腹、お腹たちちゃん、のびちゃんでやる、42センチ、はい、ということで OK です、で、あとはこの母子手帳の成長曲線を買って、うん、こう、どうかなって、見てみよう、見てみよう、ちょっと待ってごらん、ちょっと待って、ちょっと待って、じゃあお着替えしてまたね、整えてから続きだね、はい、ついでにカブちゃんも測ってみよう、ちょっと大きそうだから、ちょっと測ってみるよ、ヨメちゃん頭持ってて、カブちゃんがね、頭はやっぱりでかく見えるよね、うん、すごいでかいと思うだ、いい子だ、あ、めっちゃいい子だ、51センチ、51? 1歳半だよね、めっちゃいい子だね、梅は梅、梅おいで、53、3、4センチな気がする、お51センチ、一緒やん、夏は、夏はやだ、逃げた、ちょっとあのパパ測ってみてよ、パパ、パパ測ってみないで、パパも、ナツ、ナツ見て、ナツ、ナツ見て、 57.5センチ、やっぱり結構ある、カブどうやら一緒ってことだ、タイトもやってみよう、タイトもやってみよう、怖くないよ、怖くないよ、だねー、私はまっすぐか、あ、ちょっとまっすぐじゃないな、多分大丈夫、わからんな、
55。失礼します。嫌がるよね。カブちゃんそれにしていい子だったね。いい子だったね。タイちゃんもやってみるよ。動いたんだね。普通にシュッてするだけだから動かないで。タイちゃんおばあちゃん、じゃあ私はちっちゃそうだけど意外とね小さいんだ。ちっちゃいね。カブ50だ。カーブが大きい。カーブがやっぱりでかいな。え、うちの。いや、梅ちゃんはだって夏年齢が違うもん。うん、なんか、はい、ママがちっちゃいよ。え、ママ。夏そう。ママ。なちゃん頑張って測っとる。いけた？夏48。あ、ちっちゃいな。ママ。これはママ撮影しとるけど。いいか。じゃあ私が最低ってよ。ママ53。1センチしか変わらん。2センチしか変わらんらしい。見て僕は。さっきのプロットしてみましょう。はい、男の子の頭ね。はい、頭遠い。3ヶ月半で41センチなので。真ん中だね。でもずっと真ん中で来てる感じで、うん、いい感じです。はい、これ同じので見てみようか。カブちゃんはね1歳半ぐらいだっけ、ね。はい、今51センチだって超えてますね。カブちゃん見てみようか。カブちゃんこれ異常ですよ。もう一回お大きい病院ですよ。ちょっと、あ、いいよ。ちょっと一応さ、伸びるの身長体重も測っちゃった。身長体重もプロットしてみましょうか。うん、これ女の子だ。はいはい、男の子。3ヶ月半で、まずは体重。はい。5800。うん、だったね。ここら辺かな。はい、5810でしたね。若干ちっちゃめだけど、あだ、ね、まあまあいい、この曲線内。身長は60センチだったね。60センチは結構ここですね。うん、そうちっちゃめかな。あ、まあちっちゃめだね。けどまあバランスとしては悪くない。バランスとしてはいい感じですかね。はいはいはい、あ、いいじゃないですか。いい感じですかね。問題はカブの頭だね。カブちゃんの頭だね。関係なくの今さっき測った女の子、女の子の頭6歳とか7歳で51センチだったらまあいい方かな。5歳だからもうすぐ種ちゃう。48って言ってたね。ちっちゃい方かもしれない。種とか、へえ。まあ、梅もそのか、梅ちゃん7歳だからもうここにはないけど、うん、50センチだと多分ちょうどいいぐらいな感じがします。まあそうだね。なっちゃんの3歳の、48。はいはいはい。もまあまあちょっとちっちゃめ。あともまあちょっと頭ちっちゃめぐらいだな。のびちゃんもう一回測ってみた方がいい。のびちゃんもう一回測ってみました。のびちゃん、かぶちゃん。のびちゃんね、かぶちゃんね。のびちゃんもう一回ちょっと測ってみました。ちょっと心配になっちゃうね。ね。パパは。頭押さえて。はい。かぶちゃんのうんちして臭いです。あ、小むつ変えましょう。いや、51センチはあったと思うけど。変なところでやってたよ。あ、ずれてるよ、ずれてる。あ、けど51だわ、どう考えても。ずれてるよ。ずれてたとしても、どうずれてんの？ここ横。あ、そうそうそう、そう面とか。あ、ちょっと下に落ちてる。最近ないの。これで、これで、うん、50.8 って感じ。これ頭大きいとどうなんですか？え、すごいはみ出てた？え、結構はみ出てます。もうだってね、上の成長曲線の一番上のギリギリが50センチだから1プラス1センチオーバーですね。身長とか体重とか同じぐらいだったけど、まあいいよ。え、測ってみよう。じゃあ測ってみようか。鼻が怖いな。ちょっとあれだな、まあ、あのちょっとカブちゃんだ。ちょっとナッツ、ナッツ。ちょっとおむつ変えません？先に。あ、もうおむつ変えた。はい、ストップで。バンザーイ。カブちゃん、バンザーイ。カブちゃんの今主役だったのにな。え、いいよ。重たいわ。多分重たいよね。座って。はい、お、カブちゃん、カブちゃん、カブちゃん、
1200 12.、 12.86 12kg、はい、身長も身長も分かっとこうかこれ、うん、うわチンチンはっきり言うなあんまり喋れんのにそういう時ははっきり言うなチンチンやっぱ上の方々ごれると叩いてるわチンチンないないしよね。はい、ごろんして。かぼちゃんごろん。はい、上手。せーの。82? よりもちょっとありそう。82.5。あ、80、そうだね。2.5 っていう感じかな。うん、はい、OK です。はい、まあ。運動能力とかに問題ないことはもう分かってるから、じゃあまずプロットしてみましょうか。さっきので見てみようか。うん、よいしょ。ここだね、はい、1歳半、はい、で 12.、出てますね出てますね身長は身長は 82.5 だからちょっと上の方かなあーだね体重ははみ出てて身長上の方で頭もはみ出してるってことバランスがそんなめちゃくちゃ悪いわけじゃないからちょっと様子見ようか、はい、もうすぐ1歳半検診があるし、ね、またその時にもはいよかったよかったあと1ヶ月後ぐらいかなにあるので、ね、なっちゃんなっちゃんみんなも体重身長測ってみるねそうだねあとなっちゃんは大変そうですねなつ、ちょっとそこ乗ってみてよなんちゃんもこれでいい？いいよ立てばいいけんなんちゃんはまあ服着たままでいいそんなにナツタッチなんちゃんここ乗ってスタップ同じのも重たいんだ 13.8 ぐらいだね、うん、1キロぐらい重たい、うん、タネちゃんはさっき測った 13.8 ってことこれで見るとどうだあいつが今3歳3歳だからここうんで 13.8? うんこの辺ですね真ん中ぐらいだなど真ん中かな、ね、え身長はちなみにどれぐらいだったらど真ん中なの身長は92、3か95かな3、4ぐらいあったら93、4、はいはい夏、夏おいで夏ちょゴロンしてあ、できるよもう身長系の方がいい子できるんだよあ、なるほど、うんなっちゃんおいで、なっちゃんおいで。はい、じゃじゃーん。それこそこれはのっちゃんが喜ぶやつ。そうだね。ここにね、ゴロゴサしてあげてね。危険だね。もみちゃんがもみちゃんがないと怒ってよね。なつおいで、ここゴロして、なつなっちゃんはい、はいよ、一回ゴロンしよう、ナツナツゴロンこれ持ってこれじゃんはい、ゴロンのびちゃん遊んでるよゴロン、はい、ゴロン、ゴロン、ゴロンはい、ナツ、ナツ、せーの、ゆーはい、オッケーナツ動かんでよ気をつけ、ピッピッあ、そうです95? 95ぐらいあるなありそうですあ、いいじゃん身長はまあまあ高くて頭は若干ちっちゃめなのかなこの人たちはどうなんですかそうそうやっほー身長測ってみようおいでおいで二人ともおいで埋めたねおいで身長体重測ってみましょうあいいよそこでピッ気をつけいつもやってるからわかる見てかわいい115だね115梅ちゃん115cm ちょっと体重も乗ってみてこっち乗ってみてここにかわいいかな
21.8。 はい、OK。 結構大きくない？はい、次タネちゃん、タネちゃん、イエーイ。はい、OK。 タネちゃんそこ立って、こんなところに登ってる。うん、はい、前見といてね。104かな、うん、104センチ。はい、タンちゃん体重乗ってみて、ここ乗ってみて、さっきと同じ、同じ 19.2。 あ、さっきと同じだ、さっきと同じ、コロコロコロ、あ、さっきも乗ってたんだね。はい、じゃあちょっと2人も測って、あれ、あっち行ってみようか。さっきすごいね、遊んでた。遊んでた。タネちゃんがもうすぐ5歳。うん、5歳で、10… 何だったっけ？体重？うん。18点ちょいだったね。19点。あ、19.2 か。ここだね。ちょっと上ぐらい。はあはあはあ。そうだね、うん、まあ、意外と、うん、意外と成長曲線ないだ ね、 ないなんだね。身長が104だったね。104105だっけ、まあ4、あ、ちょっと104、ここだね、ちょっとちっちゃめか、うん、めちゃんはもうはみ出しちゃってるでしょ。7歳だからここには、ちょっと待った、6歳で見てみようか。6歳、6歳だと115センチだったね、はい、115センチ、6歳、うん、6歳だとちょっと高めだけど、かな、体重は21かな。まあいいとこ、まあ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 どうしたの困り顔です。ここ見てください、そこ後ろ。なんだ、梅、眠い、え、眠い、眠い、まだご飯食べてない、お腹減ったね、はい、急にエンジンが切れた、はい、ということで無事に健康診断が終わりましたと。終わる、誰の、もう分からん伸びるだよ、伸びる、え、3、4ヶ月検診のチェック項目はパスですかね。はい、パスですね。首が座ってたら OK ですか、ね、まあ、首が座ってて、うん、上手です。そうだね。もうなんかおもちゃとかに夢中で、下の子たちがおわちゃですね。あ、でもおもちゃに興味が出てきてそうだな、のびちゃん。のびちゃん、もしもし来るからちょっとシーして。ちょっとよだれが出ましたね、のびちゃん。なんか資料はいいんだけど、鼻水がちょっと出てるんです。風邪ひいた人だ、検診っていうよ、診察かな、呼吸音があんまり良くないですか。ないです。風邪薬出してもらおうかな。俺頑張る。はい、なっちゃんが。